とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは行きましょう。さあ、今日はレベル上げをやっていきたいと思います。古代狩りの忌まわしいウィーバーの取り巻きを倒しまくるやつですね。あれ、実際やったことがなくって、ちょっとね、装備を作ってみました。その装備はこれだね。頑丈なシュルカーアーマーです。あれね、何体かな ?7、8体同時に出てくるので、確実に 50% 減少が発動するので、これがいいかなと思います。で、火炎フォーカスが入ってますね。で、エンチャントですけども、やけど、そして、最後の叫びで、もしかしてやられそうな時に、回復できるようにしておく。で、意味あるかどうかわかんないけど、トゲ。トゲ意味ないかな?意味ないわ。意味ないわ。まあまあ、ここは何でもいいにして、まあ最後の叫びと、やけど、火炎フォーカスを入れてやってみましょう。ちょっとエンチャントポイント貯めますね。で、古代狩りですけども、ウィーバーだけを出るようにしてます。レベルも捧げたいんだけども、まあ、そうしちゃったらば、あんまり意味がなくなるので、レベルは捧げずに、まあ、0.6% だけども、1回ぐらいは出るでしょう。で、問題が、この、挑戦するレベルだよね。多分、やけどだけで倒せるようにするには、多分20か21、ここら辺じゃない ?20 ぐらいかな。まあちょっとこれで挑戦してみましょう。ウィーバーやっと出ました。とりあえず、様子見だけしたいので、レベルを捧げてから来ましたね。3周行っても出なかったので、もう、レベルを捧げました。で、装備ですけども、これね、さっき言った、シュルカーアーマーに、最後の叫びがついてるので、HP が減った時に、回復のトーテム2つと、アイアンハンドアミュレットが発動するようにしてます。どうだろうね。多分成功するとは思うんだけど、ウィーバーを、倒しちゃダメなんだよね。ウィーバーを倒しちゃダメ。でも、あいつね、近寄ってくるんだよなぁ。なんか、いい場所にいないとね。あ、ここだったら、ウィーバーの蜘蛛の巣が当たらないから。あ、ちょっと待って。いや。いや、倒せねえな。うん。ちょっとこれ、レベルが、合ってないね。もう、あ、フィーバーはね、全然 OK。でも、クリーパーが倒せないんだな。あー、なるほど。今ね、難易度を、アポカリプスプラス20にしてんのよ、20。20じゃダメだ。この感じだと、これ17とかじゃないと無理かな。ああ、いや、これはちょっと、このパワーじゃ無理ですね。ちょっと17ぐらいにしてみましょうか。それではパワーを、17まで落としてみました。うん。で、回復のトーテムはちょっと捧げ物に使ったので、1個しかないんですけども、まあまあまあ、大丈夫じゃないかな。いや、まだ倒せないか。いや、倒せてないよね。あ、倒せてないわ。17でも、ちょっとダメっぽいっすね。いけると思ったんだけどな。もうちょっと、難易度を下げないとダメっぽいっすね。いやー。そうか、やけどってそんなにダメージないか?ないよね?ないよね?でもこれ以上減らすと、そうねー、ウィーバーが
死にそうな気がするんだけど、うん、こう今の状態でもビーバー結構ピンチぐらいまで行くよ。あ、いやそれはそうか、クリーパーの爆発に巻き込まれてのダメージを受けてるんだな多分。なるほど。あ、でもまあこれではいけるけど、回復は全然してんのよ。いやでも倒してるわけじゃないんで経験値は入んないよね多分。もうちょっとこれ難易度落とそう、15ぐらいまで落とさないと無理かもしれないですね。パワーね14まで下げました。15でもちょっと微妙かなと思ったので14まで下げてます。これならでもね、ウィーバー倒しちゃう可能性があるんだよな。クリーパー倒せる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 。これだ。でウィーバーもギリ死なないかな。いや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 、結構危ないところまで行くぞあいつ。いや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 、大丈夫かこれ。ちょっと待って、これ立ち位置が難しいかな。なんかかなりギリギリまでウィーバーの HP が減りますね。いや、あ、倒しちゃった。いや難しいこれ、調整がマジで難しいですね。14だったらクリーパー全然倒せるんですよ。でも16でしてみよう。16で16です。16多分ね、14でウィーバーがあの感じだと15だったらダメなのよ。なので16、17だったらフリーパー倒せなかったけども、どうだろう、1下がるだけで結構違うんじゃないかと思うんだけどね。いや倒してない。いや倒してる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 。いやでもちょっと待って、これウィーバーがさ、いやこれウィーバー多分これ死ぬよ。いやギリいけるのか、ギリいける。なんかすごい際どいところにウィーバーいるんだけどね。場所ちょっと移動した方がいい、この辺とかさ、場所重要。いやあんま関係ない、ビーバーのこのクモの巣が、この辺。いや違う違う違う、場所の位置取りなんか難しいな。これでいけてるのかな。いけてるのかな、ちょっとそこが分かんないですけども、でもクリーパー倒してる。あ、いけるね多分。おそらくウィーバーはこれで死ぬことはなさそうだな。なちょっと運が絡みそうな気がするけど、いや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 、無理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 だ。無理だ、難しい。戻ってきました。難しいね。なんかね、別のやり方があれば教えてください。ちょっと俺もね研究してみます。うわこれ難しいわ。はい、ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。